久しぶりだな。サイの花屋。そういうお前さんの方こそ。沖縄に続き網走まで脱獄してくるとはな。あんたのことや。ま、と、ほ、何、ただ。さ。今日。あいつだ。誰やあいつ。森永の舎弟で一緒。森永。あれが実に面白い男でな。ふざけんなよ。俺は兄貴見つけるまで死ぬわけにはいかねえんだよ。あかん、お前に死ぬで。あいつ、まだだ。まだ死んじゃいねえぞ、この野郎。そんなことがあったんか。ええ、俺は森永の兄貴に捨てられたんです。それだけじゃありません。あれだけ真剣に堂島会長。お前。はい。手術が終わるのを待って、俺宛ての置き手紙を残して。
手紙。東京に逃げろとだけ書いてありました。でも自分には全く意味が分からなくて、兄貴を探して福岡の街をさまよっていたら、翌日青山大光が死んだという噂を耳にしました。しかもその瞬間、ずっと。そしたらお前は、くくさ、はい、まあ、もう一遍這い上がってこいや、相沢。俺に勝って森永の居場所を突き止めろや。森永に会うて、それでも気持ち収まらんかったら、そん時は思い切りぶん殴ったればええ。冴島さん、嘆くんもええ、悲しむんもええ。そやけどな、兄弟が間違うた道進んだ時、それを引き戻したるのも兄弟の務め。さあ来いや、相沢。行くで、相沢。はっ！お前の兄弟への気持ち、本物のようやな。当たり前です。せやったら最後まで信じたれや、森永のこと。大事なんは兄弟に捨てられたかどうかやない。要は自分がそいつを好きでいられるか、それだけや。最近の闘技場の戦いはつまらない対決ばかりだったからな。
今日は数年ぶりに血が騒ぐような戦いを見せてもらったぜ。花屋、いいものを見せてもらった礼に、今日は特別にお前ら二人ともに森永の居場所を教えてやる。本当ですか？ああ、だが現実とは非常なものだ。お前にその現実を受け入れられるだけの勇気があればの話だがな。どういうことや？どうだ、お前は知りたいのか、相沢。はい、どんな現実が待っていようと、俺は兄貴の今を知りたいです。そうじゃないと俺、いつまで経っても一人で道を歩いていけない気がするから。わかった、話そう。森永の今の居場所、それは警視庁神室署地下2階の霊安室だ。